はい、チーム D、マザーさん、神と篠宮ルナ、有坂、白雪レドの5編になっております。経験者枠に、マザーさん、初心者枠に、神と白雪レドになってます。篠宮レドっつっちゃった間違えましたやっべすいませんマジでゼニね、これね、ゼニこれね、いや私じゃなくない？そうかな、私が悪いかな、もう聞き手側の問題だと思うよそれは。いや、ゼニって言ってるけどなスピードを落として聞けばいいんじゃない？なんか、あの左右に動いてればあれなんだよ。そうそう、もう落ちろ、誰が分かる、あつきさん助けて、ママあつきさん上がれない、これさすがに上がれなくない、お前しかいないフィーラー、違う違う、水取る、え、ねえねえすーちゃん、水取るんだ、すーちゃん、すーちゃん、すーちゃん、消えた、すーちゃん、すーちゃん、先に押さえちゃった、あそぼ、すーちゃん、すーちゃんはでべそ、はくそ、めくそ、はなくそ、覚えたら言ってること、いないすーちゃん、すーちゃん、バルルチー言ってたんですか？え、言ってないよ、言ってないよ、言ってないよ、なんでちゃんが先輩の悪口言うわけない、言ってないよ、鼻くそとか言ってなかった、鼻くそマジ言ってなかった、鼻くそって言ってなかったっていう報告なりだね、鼻くそって言ってなかった、すーちゃんのこと別にデベソとか言ってるわけでもなかった、言ってるわけでもないよね、そうだよ、そうだよ、びっくり、まあすごい、ここ深くね、花ブサが言ってましたって垂れ込み来てるけど、え、それね、嘘だよ、嘘か、最悪なリスナーだな、逆にさ、すーちゃんはさ、あ、言ったと思ってるよ、あ、思ってリスナーさんよりさ、あ、それ、いや、私の方を信じるよね、いや、全然、うわ、今日の朝まで先輩の顔黒くするの忘れてた、何どうだ、いや、何今思い出した、何、私はもう日焼けしてて黒いんだけど、どういうことなのそれは、あ、先輩日焼けしてない、今日、え、今日先輩日焼けしてないんです、白くなっちゃったってこと、白くなっちゃった今日お絵描きしたんですね、ああ、なるほどね、確かに白いね私、先輩の顔白いから、マンティコ持ってんじゃん、うち、え、そうですよこれ何分かかったの描くの、え、でも結構買いましたよ、10分ぐらいじゃあこれ送ってよ、なんでですかうちのデスクトップのサムネイルファイルに保存するわ、抜いていいね、
これマンティコアの画像は何、これ貼ったの、ペッて貼ったの、書いたの。え、マンティコアの画像、これか、あ、え、これ書いてんの、書きましたよ、そのえらかかったんですって、それ。あ、いいじゃん。そうですよ、先輩のマンティコアの凝ってるんだから色合い。篠宮の白砂はめっちゃシンプルに書いてんのよな、うん、黒い線引いて中にペッて、多分ね、バケツでペッてやったらできそうなぐらいだけど、マンティコアめっちゃ書いてる、マンティコアはめっちゃ凝ってんだから。あの、作るものによって多分変わるから、あう、あう、じゃあ作りに帰るか。ポリマー、ガスボール、水晶、革繊維。だだだだだだだ。確かに今完全にジョイマンの。誰が？ポリマー、ガスボール、水晶、革繊維。ヘイみたいな。ちょっと待って。やめてよね。相沢さん先輩やぞ。ごめんなさい、ちょっと。本当に。ちょっともう、いじるって仕方なかった。いい先輩のこといじるようになったね。いや。相沢さんも。馴染んできましたね、ブチポに。うわー。おもろ。ねえ、全然関係ない話していい？ちょっとさ、なんかさ、今さ、スタバ見てたの。スタバのメニューを見てたよ、スミレは今ね。なんかその、今さ、ハロウィン来てるからさ、その特別メニューみたいなあるかなみたいなさ、スタバのメニューを見てたんよ。なんか来てんのかな、新しいやつみたいな。したらさ、これ見て、これ見て、これ見て、なんかさ、明らかに写真のサイズ間違えてるアーモンドミルクのほうじ茶ムースあるんだけど。見て上、明らかにミスってるでしょ、これ写真。おかしいって、こんなん見えない見えないって、こんなんなんじゃこりゃって思ってえぐないこれ。マジでトイレで見てて一人でゲラゲラ笑ってた、これちゃってこれもっとデカみにしろよって思ってた。下の方が安いのもウケる、確かに。これは本当にこういうサイズ比ですよっていうアピールなのかな。ちなみに世界で一番毒性の強いクモの毒で ED 治療薬の開発してるらしい。今配信中だよ、今日の雑学。ちょっと待って、私一日みんなに雑学を教えようと思って。お前大丈夫か、ね、本当に配信中だよ。え、別に、かなりさ、よくない、別に。え、なんか変なこと言った私。え、だすごい、いやだってふほえーってなるじゃん。ってなるでしょ。白雪、えってならんかったね、白雪。ごめん、お前戻ったら誰だろうってごめん、そうだよね。え、黒毒シボグモってやつのクモ、うん。え、もうやだ、ほんとに。白雪が笑ったらダメ、ほんとにやだ、ね、すごくない、だって世界一、だって毒性の強いクモの毒でさ、薬が作れるんだよ。まあまあそうだよね、そういう話、うん、そこはそう、それでよかった。そう、ね、薬を作ってるんだって。でいいじゃん、なんか何の薬かなって気になるじゃん。うん、ED 治療薬だよ。うん、だ、医学的な話じゃん。うん、でしょ、そうでしょ。いや、そうでしょ、うん、あれ、まあ、私たちがおかしいのかな。え、そうだよ、わかんない、そうなのかな。ねえ、これ登らせて、のせどれ、
今忙しいんですけどこのスロープぶち壊して、このスロープぶち壊したら乗れるから。え、そのハッチ、え、このハッチって必要なんじゃないの？え、なんで後半取るのこれ？え、取ると思うよ、多分いらないと思うけど。あ、本当？私も壊したよ。肘をつかなくなる。肘つかないでやるわ。ね、本当についてこれる？わかんない。ついてこれなくなったらいい。ついてこれる？ついてこれなくなったらひなのことを捨てる。え、ちなみにスミレのファラにはマシやめろって言われた。先に言っとくと。どっちが悪いんだろうね。あんま飛び方わかってない。飛び方わかってない。分かんないことはあるのか。うるせえな。うるさくね。うるせえなマジでな。ガイアうるせえな本当に。ガイアはうるせえんだよ本当に。いつだってガイアはうるさい。ノータイムできるね。ほほまわし。なんすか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 。始まる前から。頑張ろ。味方の士気に関わる。上行くね上行くね。待って、あれは、あれなんだけど。